どうも、サミです。今日は2025年3月19日水曜日。現在13時22分です。気温は5度。みぞれ混じりの雨が降っております。私はですね、千葉県富津市にあります花房キャンプというキャンプ場に来ております。昨日からですね、結構雨が降り続いていて、今も降ってるんですけど、間もなくあと1時間2時間ぐらいで止む予報ではあるんですけども、ちょっとねキャンプをやろうかどうか迷ったんですけども、一応先ほどで、サイトを見てきたらですね、地面はねそんなにぬかるんでないので、ちょっとなるべく木の下とかでですね、まだ降ってますけど設営して頑張ってキャンプをしていこうと思います。現在14時50分です。気温は 15.4 度、すっかり晴れました。LDK の準備ができました。最初ねサイトの土の方に貼ったんですけど、もうちょっと土が柔らかくて、ペグが抜けちゃうので、特別に許可をいただいてですね、この通路の方に貼らせていただきました。通路の方は地面硬いので、はい。で今日は、フューチャーフォックスの 4.4 メーター TC タープで、パスファインダーで貼っています。後ろから結構風が来るんで、後ろを完全に塞いで、はい。で中はね椅子とかテーブル、キャンプ道具と、あとは、これ焚き火の方もやっていきますが、今日はね焚き火で料理します。はい、現在15時26分です。気温は 15.9 度、直射日光が当たってるんでね、タープ下は結構暖かいです。じゃあね昼飯にしたいと思いますが、だいぶ遅くなってしまいましたが、最初はね旬のカツオ、これをねまずはね焚き火で直接炙っていきたいと思います。よっ、それもういいのかな、こんな感じで。どうなんでしょう。ああいいかもね。じゃあこれとりあえず冷ましときます。まあいい感じじゃないですか。じゃあ旬のカツオのたたき完成しました。新玉ねぎにねの上に、カツオのたたきを乗せて、その上にみょうがと生姜を刻んだものを乗せてます。あとちょっと味ぽんをかけてねいただきたいと思いますんで、いただきますか。遅い。おっとその前に何はともあれ、朝日スパトラ生ジョッキか。よっしゃ、ほらよ、乾杯。うめ。よっしゃ、じゃあカツオのたたき、よっしゃよっ。ちょっと新玉ねぎもね一緒にいただきます。うますぎちゃん。サミータッカーロックンキャンプ。現在16時33分です。気温は 9.4 度。寝室の準備ができました。いつものように新型ハスラーの中で寝ますけども、窓には全部サンシェードを貼って、床はインマット、コールマンのインフレーターマットとインフレーターピロー、あとはキャプテンスタックの
インナー付き寝袋です。で、ここのキャンプ場、私今日電源使えるサイトにしましたので、電源を使わせてもらってますので、この電気膝掛け、これもね使っていきたいと思います。で、ただこちらのキャンプ場注意はね、電源がね300ワットまでしか使えないということなんで、ちょっと家庭用のね家電はちょっと厳しいかなと思います。この膝掛けはね、本当にこれはねいくらだっけな、40ワットなんで大丈夫です。寝袋の中の体の下に来るように引いて寝ます。で、こちらのキャンプ場、予報ですと最低気温は7度ということなので、そんなに寒くはならないかなと思いますが、ただ山の中なのでね、予報より全然寒くなる可能性はなきにしもあらずですが。サニータッカーロックンキャンプ。現在17時32分です。気温は 8.0 度。夜の宴を始めたいと思いますが、新玉ねぎ丸ごとです。そこにお水と昆布とお塩と醤油を入れてありますんで、これをね、このいろり鍋で焚き火で30分ぐらい煮込んでいきたいと思います。いってらっしゃい。よいしょ。じゃあ沸騰してきたので蓋をします。よいしょ。じゃああとはじっくり煮込んでいきますよ。もういいでしょう。ちょっとやってみますか。よいしょ。どっこい。あら、それどうだ。じゃあ新玉ねぎ丸ごとに完成です。おお、柔らかい。おお、いいね。おしゃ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 。じゃあいただきますか。おっと、その前に何はともあれ、朝日スーパードライよっちゃ、じゃあいただきますよ。しょ、どうかな。柔らかい。よいしょ。生姜もつけて。真ん中までトロトロ。うんめ。現在19時1分です。気温は 10.6 度。次はね、すき焼きを作っていきたいと思いますが、まずはね、ちょっといろり鍋に牛脂を入れてありますんで、これで牛肉をね軽く焼いていきたいと思いますんで、よいしょ。お野菜はね、長ネギとえのきとしいたけと水菜を家で切ってきましたんで、あとはすき焼きのタレで煮ていきたいと思います。じゃあお肉を軽く焼いていきます。よいしょ。で、じゃあこれでお豆腐をね入れるの忘れてましたけど、これで煮ていきます。いってらっしゃい。じゃあちょっと蓋を押しときますか。よっ、ほら、よっしゃ、もういいんじゃないかな。おお、もういいじゃない。よっしゃ、よっ、どっこい、それ、どう、
き焼き完成です。じゃあいただきますよ。よいしょ。何からいこうかな。おっと、その前に何やと思われ、朝日スーパードライ。よっしゃ。じゃあとりあえず肉からいってみますか。よいしょ。溶き卵につけてね。じゃあいただきます。うめえ。豆腐。ネギ。オッケー。しいたけ。えのき。間違いない。現在20時12分です。気温は 6.9 度。締めのうどんを食おうかなと思います。すき焼きのタレでね。よいしょ。出ないよ。それ。よいしょ。そしたらこれ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。なんでいいか。よいしょ。じゃあいってらっしゃい。うどんね、もう煮えてきたと思いますよ。よいしょ。じゃあ最後ね、溶き卵。よいしょ。よいしょ。よいしょ。締めのうどん完成です。じゃあね、うどんいただきますよ。よいしょ。おっと、その前にちょっとね、もうスーパードライがなくなっちゃったんで、未来のレモンサワーってやつですね。これをちょっと期間限定販売で、なんかね、輪切りのレモンが入ってるらしいんですけど、浮いてこない浮いてこないぞ。おいおい、どうなってんだ。お、来た来た来た。お、来た来た。んで、ちょっとちっちゃいな。よいしょ。じゃあ乾杯。うまい。プレーンだからね、甘くない。じゃあうどん。よっしゃ。よっしゃ。よっしゃよっしゃよっしゃ。染みてる。あったまるわ。
21時24分です。気温は 7.5 度。もう食材もすべてつきまして、残ってるのはあとこの未来のレモンサワーだけです。じゃあ花房キャンプのクワイエットタイムは確か22時だったと思いますので、あと30分ぐらいですか。焚き火をめでながらレモンサワー飲んできます。よいしょ。現在7時13分です。気温は 4.3 度。ホットサンドを作ろうと思ったんですけども、ホットサンドメーカーを忘れてしまいました。というわけで、ほよそれよいしょ。あらよっと、よいしょ。旬いちごのコールドサンド完成です。じゃあいただきます。練乳たっぷりで美味しい。冷たいけどね。現在9時4分です。気温は 10.7 度。撤収が完了しましたので帰りたいと思います。花房キャンプですけども、夜はねとっても静かで、あとね星が綺麗に見えました。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた。